令和元年道路交通法違反取締件数571万1488件、免許所有者13人に1人、交通人身事故発生件数38万1002件、免許所有者216人に1人、交通事故死者数3215名、1日9名ずつ。これが日本の道路交通の現実である。はい、今日も始まりましたブーブーチャンネル。見に来ていただいてありがとう。はい、本日はそれって違反です。第5弾ということで、ブーさんのドライブレコーダーに映り込んだ映像から違反の解説を知っていきます。この動画を見ていただいてね、皆さんもご自身の運転を思い出していただいて、気づかないうちに違反を犯していたなんてことにならないように参考にしてください。ただ今日はですね、違反ということではなくてですね、交差点での優先関係を理解されているのかなっていう感じで、こちらの方が困惑してしまったっていうような内容になっております。皆さんは交差点での優先関係は理解されていますか？それではまずこの映像をご覧ください。いかがですかね。ちょっとね、暗いのもあってドライブレコーダーの映像だと、どういう状況なのかっていうのが少しわかりにくかったかもしれませんね。それではですね、ちょっと詳しく解説していこうと思いますね。ブーさんはですね、この交差点を今右折しようとしています。しかし右からも左からも車両が来ていたのでブーさん止まりました。でも左から来る優先車両が速度を落として止まろうとしているんですよね。もしかしたら左の車、ブーさんに道を譲ろうとしてくれているのかもしれませんね。でも左の優先車両、譲るジェスチャーもありません。ただ止まっただけなんですよね。で、この状態で、これ譲ってくれたんだろうなって思って発進してしまうと、そのお互いの思い込み違いで交通事故の原因になってしまうんですね。結局、ブーさんはですね、相手が動き出さないことをしっかり確認して、もしかしたら動き出すんじゃないかなっていうことを警戒しながら右折をしていきました。譲る気持ちというのは、交通事故防止にとってもとっても大切な気持ちです。でもその思いも相手に伝わらなければ逆に危険行為になってしまうんですね。道を譲る場合にはしっかりと相手にその意思をアピールしてあげること、これも交通事故防止につながるんだっていうことを知っておいてください。それとですね、どちらが優先なのかっていうことをしっかり明確にしてもらってですね、そしてそれに応じた行動をとっていくっていうことも交通事故防止には必要なことだと思いますね。ちなみになんですが、この交差点の場合、相手側の道路の交差点の中までセンターラインが引かれていますよね。ですので、その交差点の中までセンターラインが引かれている相手側の道路の方が優先道路ということになるわけなんですね。さあ、いかがでしたでしょうか。参考になりましたでしょうか。道路交通法はですね、過去に発生した交通事故を参考に作られた
事故のない交通社会を作るためのルールです。道路を使用するすべての皆さんが幸せでいられるように、免許を受けているというプライドをしっかりと持っていただいて、ハンドルを握ってくださいね。